ついに2月17日、ワイルドハーツが発売いたしました。こちら製品版となっておりまして、とある条件を満たすと、10時間の体験版がプレイできたわけですが、皆さんはこちらプレイされましたか？どうでしょうか？今日の動画では、このワイルドハーツ製品版で結局どうだったのか、悪い点であったりとか、いい点、そこをざっくばらんに話していきましょう。まず前置きとしまして、このワイルドハーツとは、和風の国が舞台のハンティングアクションゲームとなっておりまして、具体的には、日本の東の国、で、この東の国を生活圏としている獣を、プレイヤーが獣狩りとなり、飼っていくという、まあそういった設定になっております。で、このワイルドハーツの最大の特徴としましては、カラクリという武器を使って戦うのが醍醐味となっておりまして、例えば、空を飛んだりとか、崖をよじ登ったりとか、まあ例えばモンスターハンターとかであれば、ハンターが優秀すぎるっていうのもあるんですが、普通にやってくれはするんだけど、ただこのゲームに関しては、カラクリという武器を使って、まあそういったアクションを行うことができますね。まあ、かけり虫と、ね、ハンター自体の身体能力が、モンハンの場合はすごいから、なんかあいつら当たり前のようにやってくれるけどさ、まあ、普通に考えると、何かしらの武器とか、そういったプレゼンスがないとできないよねっていう話なんですが、まあ、そのようなカラクリっていう武器があると、これも一つ特徴ですね。で、なおかつ攻略の鍵となるのが、カラクリという武器となっていて、まあ、それこそ、多種多様なカラクリがあって、で、そのカラクリ同士を組み合わせることで、新たにカラクリを作ることも可能で、まあ、これもすごい醍醐味、やり込み要素の一つかなっていうところ。で、さらに最大3人までマルチプレイが可能となってます。まあ、モンスターハンターとか、あとは他の一般的なゲームであれば、4人マルチ、みたいなイメージがとても強いんですが、このゲームに関しては、最大3人でのマルチプレイが可能となっております。で、なおかつこれに加えて、クロスプレイが可能となっているんで、これもですね、モンスターハンターにはない強みとなってますね。特にプレステ5であったりとか、Xbox であったりとか、Steam だったりとか、そういったプラットフォームを超えた通信が可能となっていて、で、そういった人たちと一緒にゲームができると。で、ここは本当にモンハンでもかなり課題として挙げられていた点だったので、まあそこがしっかりとクリアされていて、まあ差別化はされているのかなというところですね。で、なおかついい評価としましては、キャラクター自体が、まあすごくかっこいいという点だったりとか、あと操作性がね、めちゃくちゃいいんですよ。まあこれもね、一つ特徴かなっていうところ。で、なおかつ複数人でさっきも言った通り、マルチプレイができるっていうところもかなり大きな点で、で、なおかつキャラデザインも豊富で、主人公自由にカスタマイズが可能となってます。で、なおかつ登場キャラクターも思っているより多くて、特に個性的なキャラクターが多いと。なので感情移入しやすいと。で、ストーリーもしっかりとあるというところもですね、本当にいい点だなと思いました。だからまあ単純にモンスター買って終了ですってわけではなくてさ、しっかりと世界観も出来上がってるんで、まあ今回ですね、新しいタイトルとして初めてこちらのゲーム出てきたわけですが、ただ相当評価は高いのかなっていう印象ですね。まあ、特にこちらのゲームですね、体験版という位置づけで、製品版が出る前にとある条件を満たすと、10時間プレイする、そういった権利が付与されるんですが、まあ、それでプレイされていた方もかなり多いと思うんですが、まあ、モンスターハンターにめっちゃ似てるよねっていうところと、一方で、モンスターハンターにはないところもあるよねっていうところで、結構賛否両論あったんですが、ただまあ、個人的には、ね、大満足のゲームの一つになってくるのかなと思いました。まあ、ユーザーが定着するのかどうかっていうところは話が別ですが、ただそこそこ売れることになるんじゃないかなとは想定しております。はい、まあ、そんな感じでしょうか。で、ここからですね、まあ、悪い点であったりとか、まあ、そもそもね、課題になってる点ってどういったところっていうところを話していきましょう。で、これに関しては、まずですね、端末によって、グラフィックに相当差があると。要するに、クロスプレイ。まあ、クロスプレイもできるわけなんだけど、
まあそのプラットフォームによって、まあ、グラフィックに相当差があるので、まあ例えばそのケースペの PC 使い、Steam 版でやってる方はね、ラガーマンになりかねないっていうところであったりとか、まあどうしてもケースペ PC だと格付きであったりとか、まあ瞬間移動であったりとか、そういったところは否めないという状況になっていて、で、特に最低動作環境が 12GB メモリが必要になっていて、で、CPU もそこそこいいものじゃないと、滑らかに動いてくれないと、処理が追いつかないというところがあって、で、特にその、OBS を起動して、まあ、ゲームを録画するであったりとか、配信をするであったりとか、そういった重い処理とかね、同時にすると、かなり厳しくなってしまうので、まあ、個人的な見解ではありますが、最低16GB かな。まあ、公式では 12GB って書かれていましたが、多分16台と結構厳しいんじゃないかなと思っていて、まあ、できれば32あればいいかなというところですね。ただまあ、配信とかするんであれば32ないとね、多分このゲームはできないと思うわ。まあ、体感的な話なんだけどね。まあ、そんな感じでございます。あとカメラワークがね、モンハンと比較するとちょっと悪いなと感じました。多分これね、多くの方が感じていて、特に他ゲーをやっている方はね、まあ、そこをね、露骨に感じることになるんじゃないかなと思いました。なんかちょっと違うというか、なんかちょっと違うね、みたいなところをね、多分感じる方多いと思いますよ。まあ、操作性はね、悪くはないんだけど、ただまあ悪いっていうところは、まあ、そんなには多分ないと思いますが、難しいんですよね。まあ、からくりだったりとか、あとその特殊アクションみたいなものがあるからさ。まあ、こういった独自要素がね、結構多くなっておりますので、まあ、操作に慣れるまでに比較的時間がかかるのではないかと思いました。ただまあ、カメラワークの問題に関してはどうなんでしょうね。まあ、気にならない方は気にならないかもしれないけど、ただやっぱり仮ゲーっていうところなので、まあ、ここのカメラワークっていうところは、一つポイントになってくるかと思います。まあ、映像を見てる感じだと、まあ、そう感じないかもしれないけど、多分これね、実際にプレイされてされた方しかわかんないと思うんですが、結構気になる点はあるんじゃないかなというところですね。あとはプレステ4でプレイすることができませんと。で、人気のゲームであれば、まあ、基本的にはプレステ4であったりとか、プレステ5。まあ、その2つのプラットフォームに対応していることが、まあ、通常ではあるものの、ただこのゲームに関しては、なんとプレステ4でプレイすることができませんと。まあこれはスペックの問題なのか、まあ何なのかっていうところがありますが、まあ個人的にはプレステ4に対応わざとしなかったっていうより、どちらかというと、さっきも言った通りこのゲームね、とにかく重いからプレステ4だと処理が追いつかない可能性もあるんで、まあプレステ5とか、まあ最新のゲームでのみまあ動作するっていう形にしたのかもしれませんね。なので今後プレステ4版とか、あと任天堂スイッチ版が出るっていうことはないと思うから、まあ、もしプレイしたいんであれば、まあ、パソコンでやるか、ないしは、プレステ5か、プレステ5を買って、そちらでプレイするか、っていう形になるかと思いますね。あと、さっきマルチプレイができるという話をさせていただきましたが、一方でマルチプレイの人数が中途半端ではないかと、もうちょっと増やしてもよかったんじゃないかと、4人でよかったんじゃないかと、まあ、そういった意見も出ておりました。で、あと、ボリュームがね、想定より、少なそうなイメージがあるという意見も出ていて、まあ、このボリュームっていうのが、まあ、どこからどこまでを指しているのかっていうところは難しいですが、まあそれこそモンスターハンターってさ、モンハンライズはボリュームがめっちゃ少ねえって叩かれていたけど、サンブレイクになってから逆に増えすぎて、お前大丈夫かみたいな感じになっていたと思うんですよね。なのでまあサンブレイクのボリュームはまずないっていうところと、まあどちらかというとライズのボリュームにも、まあ、若干及ばないみたいなイメージかな。なので、まあやり込み勢からしてみるとボリュームがちょっと少なすぎんじゃないかと感じる方もいるかもしれません。まあそこはね、本当に難しいところではありますが、まあ仮ゲーっていうところなので、まあ繰り返し同じモンスターを倒しまくるであったりとか、マルチプレイで楽しむであったりとか、TA であったりとか、まあそういったところをね、楽しめるっていう側面もあるので、まあボリューム自体がね、まあ重要かって言われると、まあ重要ではあるものの、まあ、ここは本当に判断が難しい点かなというところですね。ただまあ、ライズと同等ぐらいはあると思うから、まあ、そんな気にする必要性っていうそこはないんじゃないかなと思うんですが、ただボリュームがね、思ってるより少なかったみたいな。なんかそういった意見も結構多く出回っております。はい。
ただやっぱりサンブレイクがすごすぎるっていうところが側面としてはあるんですかね。まあやっぱりこのワイルドハーツっていうゲームをやる方って多分モンハンサンブレイクをね、現役でプレイされている方、ないしは以前モンスターハンターをプレイされていた方っていうのがかなり多くなっているかと思いますので、まあそこのところの意見っていうのは仕方ないところかもしれません。はい、まあとりあえずそういった形になっております。じゃあ今日の動画一旦終わりましょうか。最後になりますが、チャンネル登録そして高評価忘れずにポチッとお願いしますね。おそらくワイルドハーツやってる方であればチャンネル登録しておいて損はないかと思いますので、ぜひ気軽によろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ、じゃあのー。